13番乗り場、停車中の列車をご利用ください。角坂号東京行きはあと2分ほどで発車時刻となります。ご利用のお客様は車内ご乗車になってお待ちください。角坂号東京行き自由席は13番乗り場列車に向かいまして右側1号車から4号車が自由席です。ご利用のお客様は車内ご乗車になってお待ちください。13番乗り場から角坂576号東京行き発車いたします。ご利用のお客様はお近くのドアからご乗車ください。13番乗り場から角坂576号東京行き発車いたします。列車のドアとホームの柵が閉まります。ご注意ください。